インプラントの手術後にすぐ噛めたりっていうのと、それとも3ヶ月待ってから噛めるようになるっていうのどっちがいいんですかっていう質問をよく受けます。で、基本的にはインプラントを骨の中に入れた日に骨とインプラントがくっついてるっていうことはないので、ないです。で、はまっているだけっていう状態なので、インプラントと骨っていうのは時間とともにくっついていきます。で、早い段階で力を加えるとせっかくのインプラントが取れてしまったりとかですね、骨の吸収を起こしてインプラントが外れてしまったりとかっていうのが結構あります。そういうリスクを皆さんという患者さんの方で取れるのであれば早く噛めるっていうことは可能ですけれども、長期にインプラントを入れた後に長期に持つということが非常に大事だと思います。それが一番重要なことなので、例えば1ヶ月から2ヶ月とか早く噛めるように入れた後すぐに噛むっていうよりも、しっかりと3ヶ月待って手術をして噛めるようになるといった方を、僕たちの方はお勧めをしています。